農業ちゃんは直江津港から沖合へ出てます、狙い物はマダイです。タイラバの体重で、頑張ってます、今 80g のジグをつけて、タイジグをさせてもらっております。さあ釣れるでしょうか。着いた。来た。お、来た来た。これ今ね、インカチなんですよ。ボトムジャブじゃん。それ。ボトム上45時ぐらいまで。古代っぽいけどな。お、タイだよ。高いやつね。だけど途中で変わっちゃうかもしれない。三好も来た。お、引いてる引いてる。色間違えたら赤金かい。おい、はいはいはい。よく、ちっちゃいチャリコだ。あれソイ、何ソイ、あれがもうあの産卵に入らない個体だな。その魚は産卵に入らない、生成熟してない個体なんで杭が立つんですよ。いや、これより大きいやつは産卵期に入っちゃうんで、産卵期にのプレスポーニングの時は口バンバン使うんだけど、産卵期に入ると口使わなくなっちゃうから、まああれ、これがね一番綺麗な鯛、桜鯛。色変えよう。金の80。来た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 。タイやねえな。これもう2メーターぐらいですよ。だけどタイやないですよ。ええ。タイじゃない。ソイかな。タイだとカツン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 穂先に来るけど全然重いだけだから。なるほど。ちょっと引いてるね。白いね。ソイだね。ソイ、あ、本当だ。ソイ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 は2種類いるんですよ、はい、キツネメバルっていうのとタヌキメバルがいて、この白い縁が、こうソイの持ち方はここ、ここね。で、この尻尾の白い縁が、これ、はい、白い縁が広い、はい、こうくっきりしてるのはタヌキなんですよ。で、これがぼやけてるのはキツネ。これぼやけてるんで、キツネ。それがぼやけてるタイプなんですね。もっときっちり出るんですね。これ、キツネメバルをだいたいマゾイマゾイ。
だ。うわ、イルカ来た。イルカじゃないのこれは。音波出すとタイ逃げてっちゃう。でもイルカがいるっていうことはね、まあ、魚を求めて来てるとしたらいるわけで、はいはいはい、そんなに悪いファクターじゃないです。あの中層魚と違ってね、ちょっと潮も重いんでね、ボトムと会話できないかもしれないけど、ボトムをこう着底したら、ボトムが泥なのか砂なのか小砂利なのか岩場なのか会話できれば、マダイは砂地を走ってくるんで、岩場がこう点在してる間の砂地をこう走ってこう泳いでくるんですよ。だから岩だとソイが釣れちゃって、ソイとかのメバルで、砂地だったらばじっくりで、泥底だったらば虫ガレイとかアマダイとか、だから泥だとだいたいメタルが刺さる感じでモニョッとした感じなんですけど、ムタッときますよね。だから石なんかだとコンコンっていうハードな感じで、それが分かればかなり釣り楽になる、はい、でホールで食う時も多いんですよ、はい、ああいうちっちゃな個体はホールで群れでいると割れ先でホールで食っちゃうんで、はいはい、でもうすぐ着底するなっていう時、糸が止まったらもう手でこう糸持ってこう聞いてください、はいはい、分かりました。で魚だと思ったらすぐベール倒して、はい、最初の1投目に当たる時が多いんで、ああなるほど。タイやるときはこのメーターマーカーついてると、はい、ボトムから何メーターって分かるんで、ただカワハギやなんか多いときはメーターマーカー食いつかれるんで、はい、切れちゃうことある、はいはいはい、そうですね。でこのメーターマーカーを巻いてるときに勘定していくわけですよ。今3、4、5、まあ、面倒くさいけどそれを勘定して30、40勘定していって、ええ、コンコンって当たったところの数を覚えておく、はい、あ、なるほどなるほど。そうボトムから何メーターっていうのが分かるんで、はい、日本海固有水、底部冷水層、その影響が深いところ出ちゃうから、もうソイがいるっていうのはもう冷たい。ソイが三好も釣れたし、だから今120メーターぐらいに水温約層がある。でそれより低くなると日本海固有水、はいはいはい、底部冷水層の影響が出ちゃう、はい、冷たいから反応がないから、はい、また浅いとこ。なるほどなるほど。日本海底部冷水層、特殊な海水でね、もう大陸から来てる冷たい西風で冷やされて、はいはい、でターンオーバーするわけですよ。冷やされたのが重くなって沈んで、はい、それが何万年も前からこう沈んでる海水で、3000何百メーター、3500メーターぐらいのとこから、はい、表層から300メーターに溜まってて、はいはい、栄養素が高くて塩分濃度が 4% ぐらいなんですよ。3点、まあ 4% っていうと黒潮に近い。その水が溜まってて栄養塩分もたくさんあって、それが日本海を豊かにしてる。なるほど、大事ですね。太平洋は600メーターでも水、はい、黒潮の流域は水温が16度とか14度あるんですよ。あ、なるほど。ここは600メーターだともうマイナス 0.1 度、あ、そのぐらい冷たい。全然違いますよね。全然違います。だから日本海のクロマグロは下に潜んない。うん、太平洋は600メーターぐらい潜っていっちゃうけど、大きな差ですね。もう全然取りやすい、うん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 、で表層に固まるから密度が高い、はいはいはい、太平洋はこう群れがいても沈むと密度が散らばっちゃうんで、遭遇するのがすごい少ない。なるほどなるほど。その代わり容積が日本海狭いんで、はいはいはい、大きさがちょっと違う、はい、日本海で大きいなって言うと200キロだけど、太平洋で大きいって言うと500キロ、あ、そうですね、450キロとかね。ただ数はいません、豊穣です。で日本海の底部冷水層を攻めると、石なぎとか、はい、とこうなんていうんですかね、日本海で価値のある魚、グレードの高い魚、うん、で太平洋で石なぎっていうとちょっとグレード低いんだけど、あ、日本海はすごい高い、あ、味が違う、はいはい、だどっちかっていうと
タイなんかも太平洋のタイ、湾のタイは別としてね、瀬戸内海とか大阪湾、イスラエルのタイ、東京のタイは別として、外洋のタイは塩分濃度濃いんで、あ、水をたくさん飲むんですよ、はいはいはい、水をたくさん飲んで体内の塩分を少なくするために、はいはい、塩分だけ吐き出す、塩類細胞っていうのがいて、うーん、塩分だけ吐き出して、うん、で中はあの真水、真水ね、うん、だから魚、海水にいるのにしょっぱくない。はあ。普通はね、塩分があると、植物は塩分があるとしょっぱいから、はいはいはい、だからまあ不思議ですよね。はい、どうぞ。ボタン125、日本海の塩分濃度が34パーミル、3.4% 以上なんないのでね、はい、対馬暖流は黒潮の分流なんだけど、はい、大陸からの川とか日本の川が入ってくるんで、うん、塩分濃度低いんですよ。そのためカツオが入んない。はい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 、カツオは 3.4% 以上の海水が好きなんで、あ、だキハダもあんまり入んない。小さいのは入るけど、大きいキハダ入る。なるほど。だ塩分濃度によっても、その塩分が大好きなキハダ、はい、外洋性の回遊魚と、はい、から沿岸部を走るクロマグロみたいなね、あ、回遊魚と違ってくる。ブリヒラマサはどうなんですか。ヒラマサは外洋の回遊魚で全世界にいるわけです、はいはい、でブリは沿岸性の回遊魚なんで日本にしかいない。あ、そういうことなんですね。で祖先はヒラマサなんですよ。あ、そうなんですか。祖先がヒラマサで日本の沿岸に対応したのがブリ。あ、そうなんですね。だからブリは日本の固有種です。あ、だから川にも入ってきますよ、ブリ。四国なんかね、結局川の流れをせき止めて放水路作るでしょ、はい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 、で放水路作ると塩の干満でもってすごい塩分濃度濃くなるときあるんですよ、はいはいはい、その時に淡水魚が弱っちゃうんで、それを食いに入ってきて。おお、なるほど。だから何て言うのかな、河口のブリはちょっとベチャまあ美味しくないってやつですね。そうですよね、そうでしょうね。だからまあブリ釣れた、ブリ釣れたって日本はヒラマサの方が価値観あるけど、世界的に言うと、うん、ヒラマサの方がブリよりグレードが低いんですよ。ああ、そうなんですね。全世界にいて、あ、大きくなるんで。はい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 。で日本のブリは太ってる時あるけど、あっちこっちの国でブリ、あのヒラマサ釣ると痩せてますね。はいはいはい。ブリは寒ブリを食べたらもう答えられない、美味しい。今日本の日本北海道も全部にブリが回遊してるんで。北海道から下ってくるブリはもう10月で脂乗ってますから。あ、なるほど。ただ岸寄りを通るのは西風が吹かないと、はい、でブリ起こしっていう低気圧がバンバンもう1週間続くとか、そういう時に岸に寄るんで、はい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 、でブリとタイとヒラメは環境が似てるんですよ。ヒラメもですか。ええ、おヒラメは深いところから日本海底部冷水層があるんで岸寄りにしかいないけど、はいはいはい、結局ちょっと濁ってる水、外洋性の水は好きじゃないんで、はいはいはい、で沿岸性の海水が好きなんで、33.4% ね、はいはいはい、34パーミルぐらいの以下の海水。なるほど。で大体 3.0% 以上、はい、だから東京湾とか瀬戸内海 3.2 ぐらいが平均なんで、ちょうど美味しい。そういうことですね。止まんないな。ヒラマサなんかだと 3.2 っていうとちょっとあの入ってこない。うーん、濁りだけじゃなくて塩分も関係してくる。手を挙げてください。あ、消えちゃうのね。もうね、あの追わないんですよ、ジグの上げ下げで、はい、上げ下げ結局再ホールするとこうちょっと興味持ったんでもう逃げてるんですよ。堤防で小台が見えるときにジグ入れると落とすとパッと散って、止めると集まってくる。はい、そうですね。で止めてその後に動かすとまた散っちゃうんで、それをどうやって興味持たせるか。そうですね。やっぱ透明度高いね。これがだから太陽出て植物プランクトンが光合成のために浮いてくると動物プランクトンが下がるんで、でそこにまた薬草ができたりするとはっきりと予算出る。まあ日本海はね、山があるから
太陽が入るのが遅いんだよ、はい、いやこんだけの墨塩だとピンクも可能性あるんですけど、はい、これからどうなるかな、なるほど、船長も今水深迷ってるんで、120ぐらいのところで反応あるけど130はない、10メーターの差でも日本海固有水の影響が出ちゃってる。だけどこんだけの幅行ったり来たりだからね、すぐプレッシャー入っちゃいます。南から産卵、2月ぐらいから鹿児島あたりから産卵が始まるんですよ、はいはい、で北に行くと5月、はい、青森なんかだと6月、はい、で関東意外に太平洋は親潮の影響が強いんで、はい、7月ぐらいにこう青森とかあの辺の冷たいところではね遅れるけど、年々早まってますね、地球温暖化海洋温暖化で。10年前にあの青森のフィッシングショー、第1回青森のフィッシングショーの時にはムツワニマダイいなかったんですよ。だけど次の年の夏マダイが釣れて、はい、であのホタテの棚とかカキの棚の下にマダイがついて、それを釣るにはどうしたらいいかっていうんで地元の人がブラーに青い磯目いっぱいつけてやって釣れて、それをやりにジグに青い磯目つけるとすごい釣れんですよ、はい、まあこういうデッドスローですね、それがタイの、そうね、デッドスローの釣りの始まりぐらいかな。それからこうジグで緑金のジグでマダイが釣れるよっていうのは酒田飛島、大瀬とかあの淡島とか県境ですね、山形とそこで流行ったんで見に行って、これは面白い、まあナイロンの時もたまたま釣れた時は あったけど作法にはなんなかったね、はいはい、まぐれの釣り、それが今こうやって釣れるんですからね。あと関西 あの島根あたりの瀬戸内海の平場、要するに玉ですね、ゴムカブラ、はいはいはい、あとインチクとかね、はいはい、いろんな作法が、はい、ルアーが吸収して、はい、今こうやってコマセ使う人がいなくなっちゃって、餌屋さん困るわね、コマセ売れないから。そうですね、いや本当にあのプレスポーニングのタイの時はね釣れるのに、産卵期になると急に渋っちゃうね。いるんですよ魚、いるんだけど大体産卵期っていうと、まあ2月からあの南で始まって上がっていくでしょ。でプレスポーニングの時は産卵するパワーが欲しいんで荒食いするわけ、はい、で産卵期に入っちゃうと、はい、もう産卵始まっちゃうともう口使わない、はい、産卵に徹するんですよね。徹するっていうかね、自分の力で卵を押し出せないんで、それを水を飲んで水圧でもって押し出すんですよ。マグロもね、マグロは跳ねて落ちた時に出す。だからマグロなんか産卵期に入ってちょっと水が濁って精子で濁るんですよ。そういう時はマグロバンバン跳ねても口使わない。いやカツオもそうですね。だから産卵期に高い産卵不正卵なんで、高い産卵というのは1匹がタイの場合はもう最低10回、はい、最高20回ぐらい産卵する。それも2週間、はい、要するに満月から満月の間、月が出て、はい、満月の週にやるわけです。だからその間何回も何回も産卵するんで、もうダメージがすごいから、そのダメージが回復すると今度5月の連休、あの連休の後6月ぐらいから引き数が少なくて、はい、もう単独回遊、あ大きいのは単独回遊、小さいのは5、6匹回遊、あだからまとまって釣れなくなっちゃうんで。そういうことですね。アフターになるんですね、完全に。そうアフターになったら今度また魚釣れるんですけど、もっと沿岸部による。あそうなんですか、ええ、だからタイが今はこう100メーター以上深いけど、はい、この深さはなかなかやんないですよ。あだから瀬戸内海でももうね6月になると浅いですよね、30メーターとかね。そうですそうです。この深さになると入れ直しが効かないんで。いや反応船長反応あるあるって言うけど、
食いついてこないから焦っちゃうね。もう食わないと早くなっちゃうんで。そうですね。あ、釣れない釣れないって言って早くなっちゃうから、もう釣れないなと思ったらなるべくゆっくり、はい、見して見して見して食わせる、はい、動体視力、魚は動体視力人間の10倍ぐらいあるけど、ただ遠くを見る目をこう海の色でなくしちゃってるから、はい、見えてると想定して、はい、要するにイメージトレーニングして、はい、こう俺のジグに魚を追っかけてきてんなと思ったらもうデッドスローで、タイの場合はよ、でヒラマサなんかだったら早く、はい、平場なんかをスピニングでやろうとすると早巻きになっちゃうんですよ、はいはいはい、でトルクがないもんで、はい、どうしてもスピードで巻いちゃう。だから両軸はゆっくり巻けるんで、そうですね、トルクがあるから ね、 そ、 うですね、そのゆっくり巻けるかスピードで食わせるかの差でスピニングとか両軸使うけど、スピニングの方が難しいんですよ、はい、作法的には、はい、それを探るという動作でカバーするわけで、両軸の場合こう投げるとトラブルでしょ、トラブル回数が多い、はい、確率がね、はい、だけどスピニングの場合は投げて探って、はい、自分で魚釣ったっていう感じ。あ、はいどうぞっつって真下に落としてるのと違って、ただやっぱスピニングはこういうサミングとかね、はい、こういうベール回数タイミングとか、はい、そういうのを覚えるのがねちょっと手間かかる。オートマチックじゃないんで。これだと75センチぐらいかな。あ、なるほど。だけどあの糸巻きで調整するわけですね、うんうんうん、だからピーの場合はもう8割糸入れてると楽勝、トラブルないし、はい、糸巻きも調整できる、はいはい、トルクも出る、はいはい、それをフルにしちゃうと、はい、巻き量早いですね。あ、そうですね、そうですね。だからキャスティングしてジグでその透明度の高いヒラマサなんかの住んでるところ狙うんだったら、はい、スピードで食わせるんだったら、はい、もう巻き量が1メーター10センチぐらいの大型のリール、はいはい、 そうです、それがいい、はい、でブリ狙うんだったらもうちょっと違う、1メーター80、1回で80センチぐらい、90センチぐらいがいい。だから1対5以上のリールでやるとブリとかヒラマサは楽です。1対5ぐらいのリールでタイ狙うと早巻きになっちゃう。1対 4.7 ぐらい、はい、だギア比を下げるとトルクが出るん で、 そうですね。だからあの1対3ぐらいのリール作れって昔言ったんですけど、はい、できなかったですね。あ、今日はでもあれですよ、テーリングしないから、まあ塩はこうなんていうのか、こういう風にテーリングしないから楽は楽、はい、優勝流があるとテーリングしちゃって、エビちゃんになったらもうね、もうあのエビになったり草が海藻がついたりして釣れたことないんで、はいはいはい、なんでかなと思うんだけど、なんか釣れてる、あれ虫ガレ、これはあの虫ガレってムスカレじゃないんですよ、はい、背中に虫がいるように見えるんで、これがね、虫、これが虫に見えるんで虫ガレって、で釣った人は蒸して食べるから干しガレと間違えてる。こいつはね、歯があって獰猛なんですよ。だけど針が虫みたいに見えるんで食ってくる。ルアーにも食ってきますけど、今産卵期なんでね、ここが赤いのがオス、あ、メス、これ白いからオスですね、透けて見える。まずいカレーじゃないんだけど、まああんまり好きじゃねえ。ああいうのを動かすとタイ逃げてっちゃう。難しいんですよ。だからヒラマサでも狙って、ブリ狙ってても、下道、要するに底魚が浮いてくるとやっぱ警戒心が出ちゃう。要するにクレッション、魚にもクレッションマークあるかどうか分かんないけど、
ブリヒラマサがクエスチョンマークついちゃうんで遠ざかっちゃう。だからね、もっとこう、もっと獰猛の魚ね、魚食を平気でた、魚食性の強いマグロなんかはタラつってて、タラ浮いてくると寄ってきちゃいますから、あでタラ食っちゃう、はい、でもタラの仕掛けじゃ取れないんですよ。だからタラ、タラ場にマグロ、ま、回ってくるとすごい美味しいマグロ。でアイルランドでもグリーンランドでも、はい、大西洋クロマグロは、はい、タラ食ってるんで美味しいんです。あ、なるほど。日本海でも、あの日本海じゃない、太平洋でも三陸沖はタラ食ってるんで美味しいことは美味しいんですけど、なんていうのか取れないね。ちょっとサイズが違うんじゃないかな。マグロはね、意外にみんなあの南洋の魚、南洋っていうか温暖なところにいると思ってますけど、すっごい冷たいところにもいますよ。キハダ13度ぐらいのところで跳ねてるの見て、マグロはね12月の終わりから1月の1週目にかけて、はい、タッピで跳ねてましたからね。あ、そうですか。もう吹雪ですよ、吹雪で。そういうところにもいるんだけど、そういうところに行かないでしょ、はい、遊びじゃね、はい、いるか、すごい昔はワラサが、若狭湾なんかにワラサいるとイルカが取り囲んで、はいはい、そのワラサを食べるんでね。要するに人間に嫌われてたのが、最近鯨類の保護で、はいはい、あ、イルカだイルカだ